はい、こんにちは、サルウィンです。行きましょうか。い渓谷で破壊を目指す三国志大戦争アレルマ実況ということで、お相手は私でございます。さあ行きましょう。今回はですね、とりあえずこれも復活してから初日って言っていいのかな、朝一に取りに行ったやつですね。バババーン。はい、というわけで五枚渓谷 with Gが勝って、その後無料進軍するよってやって、でなんかでも私デッキ変えようとかってわちゃわちゃやってたら、あそうか、あデッキ変えられないんだっけって言って、慌ててこのしまったデッキをもう一回戻して、あーってバーって並べ直したんだけど、挑戦がいろんなとこにあったから、違う挑戦だったらどうしようかなとか思いながら並べてたとこですね、これね。はい、というわけで前回に引き続き、あれですね、五枚渓谷 with D ですね。で、お相手がですね、なんとマヒアですね。マヒアですよ、大衆も入ってますよ、えぐいですよ、この勝負なんとか待っていきたいんですけどね。でもね、とりあえずこれ何回か言ってるかもしれないですけど、なんか前置き長くなっちゃうかもしれないですけど、とりあえず警告ね、最初のうちはね、絶対どの試合でも1回は警告舞うぞっていう芝居でやってたんですけど、さすがにちょっとね厳しいかなと思いつつも、やっぱり相手のどんな相性が悪くてもチャンスはあるはず、っていうか自分でそのチャンスを作る、いかに警告を舞うチャンスを作るかっていうのが、まああれですよね。あとはまあ挑戦が入っていることによって相手に与えるプレッシャー、挑戦が舞わなくてもこういつ舞うかなとか、指揮が7以上あったらいつ回れるかわからんっていうのを相手にこう押し付ける、ただの 1.5 個数の低スペックではないと、まあ制圧も高いしねっていうことで、まあまあまあそんな話は置いといて、っていうか置いとかなくてもいいんだけど、まあとりあえずまあそんな体でやってますよってことでいきましょう。いやーまあ相性的にはね結構えぐいというか、まあねというわけで、とりあえず、まあ、まずは左から上がっていこうじゃないかと、まあ、最悪とりあえず工場取ったろう思って、いやー溶けちゃうしっかり相手の人が弓サーチがお上手ですね。しっかりと工場要員を、はい、とりあえずここでまずグホン掘りたかったんで、まず掘りました。まあジョコウさんがいればなんとかしてくれる、ジョコウさんとブンペイさんがいれば守ることは可能。いやー怖い、手が溶けちゃうというわけでしょうがないので一回回復に走ります。ブンペイがねテイフを一生懸命打ってるんだけど、これね失敗かな。やっぱせめて損傷口から落とすとかじゃないとね、まあ、とりあえず逃げるしかないと。でここでリジュじゃねえや、リカクがちゃんとねしっかり帰ってきてくれるんで、リカクはね死んでも構わないんでね、これもしゃあないんでね、逆にここでカウンター取ってやろうかぐらいの気持ちでちょっと心底叩いてみました。とりあえず定砲さえ落としておけば、まあマヒアもねって話なんだけどね、あ突が大衆に当たっちゃいましたね。ブンペイさん OK、とりあえずでも本数減らしとけばマヒアも ねだいぶ弱くはなるんで、これ一生懸命ね、よーしけいけいけいって感じですよね。あーでもこれもねまた大衆に取ってちゃったんで、うんなところなんですけど、まあ、これね嘘でもちょっと工場取りに行きたいと思って、私も帝砲倒せるうまいってことで、結局なんだかんだでやってやりましたよ。さらにこれで工場も取れればうまいのだけれども、ちょっときついね。でもこれで大衆も倒せるならそれはそれってことで、ジョコウさんの構造が入っちゃうかもしれないし、イエス、これはいい、これは頑張った、新速戦法一発でこのリターンは美味しい。そしてジョコウの構造も取れる、で内乱も取れる、グッドグッド。とりあえず猛烈な攻めを見せていく、いいですね。ジョコウさん敵にしてるとすごく嫌いなカードですが、自分で使うとすごく頼りになる男です。これは工場入らないよね、入らないね、帰ろうか、帰りましょう。でリジュがちゃんと、ジョコウの、帰り道を作ってあげて、なんとか逃げられるかな、逃げられたー、グッド、危なかったね、かなりギリギリだけどね。
まあ、塗りとかも意識したかったけど、まあ塗ってる場合でもないと。リジュは逃げらんないから、まあしょうがない。まあでもこれで相手の兵力を地味に削れてたんで、でここはしっかりと相手の本数を減らす作戦に出ます。少しでも相手の兵力を削りたいと。まあ、挑戦はここじゃ正直待ったら負けちゃうんで、まず まだ舞えません。はい、眩しいんではございません。はい、来ましたね。というわけでここは逃げるしかない。まあ下がってとりあえず、まあまあ徐光さんが生きてればね、どうにでもなしてくれるんで、これね、ちょっとでもね、回復叩くかちょっと悩んだんですよね、文兵の。実際文兵の回復ね、ただね、結局武力差があるとしょうがないんで、まず神速でまず徐光だけでも逃がそうと。結局士気がフローしちゃうともったいないし、だったらせめて徐光だけでも一回逃がして、はい、あとは守ろうと。でさらに一応工場取られないように陳腐だけは溶かすっていうか、もうあそこまで減らせばね、工場入らないからね。はい、これで工場要員、相手の工場要員もいなくなったから、でこれで工場されずにまあ守れるという感じで、で相手結局まあそれが分かってるのか下がってくれたんで、うまい、ありがたい。ね、徐光さんは塗りに行くと。この徐光さん制圧上昇つけてるからね、結構ねいいですよね。しっかり塗っていけると。リジュかかんやな、さすがにそろそろ下がらなあかんと思うけど、とりあえず内乱を取っていく作戦ね。いやー、徐光さんは仕事してますよ、本当に。これワンチャン毒とか打ってもいいんじゃねえかな、どうなんだろう。狙ってないな、舞うのか。俺舞わないよな、さすがに舞わないと思うんだよな。これは狙うなら毒の方が美味しいんじゃないか、どうなんだろう。毒打って一回城に引っ込んでっていうね。まあこれさもう再起だからっていうプレイングだよな。ワンチャン相手引きつけられたらなと思ってるけどね。いや、4枚狙ったけど無理だったんで3枚にしました。絞り取れと。まあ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 、耐震とりあえず入れときたかったんでね。まあ最悪もうあとはあれですね、まあ、神速溶ける、バリ溶けますね。てかすーごい、マジすーごい。でこれ結構やばいんですよね、やばい。いやー、やっぱね、溶けますよ、あんだけ本数あるからね。でここでね、相手がです、相手じゃねえや、ここで私なんでここさえていただいたんだっけなっていうぐらい、これね早まったかなと。いやー、李覚の兵力全然見れてなかったな。左遷って感じですよね。いやー、ちょっとね、これは李覚が死んでからでよかった。早まった、完全に早まった。しかも徐光が、徐光さん溶けちゃう。マジマヒア強い、マヒア強い、徐光さん溶けちゃう。オッケー、守った。徐光さんでもこれ確かね、間に合わなかったよね、さすがに。ですよね。もうちょっと下げときゃよかったんかな。でなぜか相手の愚本がね、工場入ったのに逃げてくれたんで、うめえってことで、これ結構ね相手に助けられてるんですよ、これ。いやー、きついっすよきついっすよ。再起ミスった上に、さらにダメ押しですよ、これはね。あ、負けたなこれって、やっちまった、これミスった、やっちまったって感じなんですけど、こっから頑張らなあかんと。いやー、文平さん逃げきれないよねこれね、逃げきれないよね。いやー、これは負けてしまった、無理だ、やっちまったっていう感じになっちゃいまして、いやー、せんって感じですね。まあ、とりあえず、で、なぜか相手の大主人がここで工場キャンセルをしてくれて、あれ？マジで？あるのか？あるのか？これは。これはあるのか？しかもまた大主人が、あれ？お、マジで？マジでか？あるのか？これはあるぞ。あるぞ。あれ？あるぞ。これあるぞ。ワンチャンあるぞ。あー、損傷庫は入るか？入るけどまだ大丈夫。損傷庫なら大丈夫。縄文さえ通さなければ大丈夫。さあ、どうなる？さあ、徐光、はい、行きましょう。あれ？これ、なんとかなるんじゃないかと。これはなんとかなっちゃうんじゃないんでしょうか？おっと、ここで相手が何をするのかと思いきや、まあ、これ、遠弓の大攻勢と。これね、あれですよね、これがだから、挑戦待ってはいないけど、相手は挑戦殺す気満々で、
この人脚じゃねえや、なんで人脚って言うんやろね。この宝具を選んだと。ということで挑戦は前はしなかったけれどもプレッシャーは与えたと。うん、相手の宝具を、相手にこの宝具を選ばせたという時点で挑戦が入っていることに意味があったわけです。はい、ということです。まあ言うてですけどね、うん、この試合は相手の方に助けられたと思いますよ。対指示があのまま張り付いてて2発ぐらい工場入ってたらそれだけでもう負けてたりすると思うしね。うん、相手の方がとりあえず弓兵でマウント取りたいっていうスタイルの方だったんでしょうね。はい、というわけでとりあえず行きますか。反省会。まあ反省のしどころは多々ありますね。まあとりあえずまあまあ相性的にきついっていうか、まあそもそもだからこの時点でちょっともう舞うっていう選択肢はほぼほぼないぐらいですね。だから本当に綺麗にまあ毒なり神速で相手を壊滅した挙句に、で相手が再起じゃなくて、あーでも実際再起じゃなかったんだよな。うん、でね、うん、で士気がちゃんとあるっていう状況だったら舞えたかなっていう感じですけどね。うん、まあ、開幕はね、相手の方がちゃんとこれだから、まあ言ってもかな、まあ理学挑戦はまあまあ塗りに徹してもいいから、だからこれちょっとジョコウのうん、ジョコウのちょっとあれがね悪いですね、あれがですね、もうちょっといい動きを、まあ確かに実際にちょっと伏兵にビビってたんで、まあグホンとはいえ、まあ言うてかそんなにビビることもなかったかもしれないですね。まあ、ちょっと良くない開幕だけど、まあ守れると信じてたんで、はい、ごめんなさいね。まあ職仕事上がりでまた取ってるんで、じゃない仕事上がりでさらにプレイしてね、うん、まあプレイしたんですけど、今日もやっぱ朝一は全国マッチングしないです。はいやばいっすよ本当に、笑っちゃうぐらいマッチングしないんで。あー、これだから相手これ再起じゃないからこその逃げっぷりなわけだ。なるほどって感じですね、確かに。うん、そりゃ逃げるわうん、いや神速戦法は強いですよ。うん、これはもうちょっと強気で攻めてもよかったかな。これリジュ死なせたのももったいなかったか。うん、実際マヒアかけてもう相手に毒かけたらうめえって言えるからね。うん、割とだからリジュは回答だったかもしれないですよね。まあ相手ある程度知力高いから殺しきるまではいかないんだろうけど、それでも相手が帰ってくれたらまあうまいっていう風になるし、特に再起じゃないなら多分相手逃げてくれた可能性高いですね。まあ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 、だからちょっとあれですよね。まあこれは最悪最悪叩こうかなっていう気持ちもあったんで、まあこれは悪くないんですけれど、まあこれでもう相手基本的にね、うん、あんまり弓兵で工場を取ってこないスタイルっぽいんで、まあ、完全にまああれですね。ここはねどうだったかな、これやっぱりさ、やっぱマヒアってダメですね。横抜けできるかなとか思ったのに、まあ横抜けさせてくれなかったもんね。で結局別に本数がこっちの方が1本勝ってるとかっていうことでもないんで、結局ピンで1本1本でやられたらダメですね。まあ文平さんちょっと抜けそうだけど、文平さん抜けられそうな気配があったけど、挑戦が落ちたことによりあですね、あとちゃんと相手がサーチ合わせてきてるという感じでしょうか。いやこれはねないなこれはせめて、まあこれやったら場内待機で構えてた方がまだ良かったですね。うん、絶望の涙を絞り取れ、まだだ、まだ、まあで最大のミスはあれですよね、うん再起の叩くタイミング、せめてまあ理学のとこかな、まあジョコウさんが落ちたとこでも、いやそれだとでもあれなんですよね。でとりあえずこの再起はなかったと。私が行こう。なめてくれ。行きたくありません。これじゃあもうジョコもだからちょっと粘りすぎたかもね。毒であんだけ削れてるんだから、これも反省点ですね。やっぱ
ジョコさん、もうちょっと早く、下げてたのよかったと思うんですよね。もうちょっと潜らせながら乱戦して、落ちない程度のところで、ジョコさんがちゃんと回復できてたら、まあ、全然守れたかもね、確かに。最近ミスったとしても。好きなところに行け。いやー、ここも溶けるね。溶けるね。やっぱ88プラス3は溶けるか。ダメでしたね。さらにこの追い打ちまずいですね。まあ溶かさないようにとか思うけど、さすがに逃げられないですね、大将ね。これはね、やらかしてますよね、いろいろと。いやー、ここの大将の、これ大将入ってないもんね、これ大将工場ね。うわ、助かってる。この本当に助かってる、マジで。あの一発あったらだいぶ違ってくるしね。これ悪逆叩こうか一瞬悩みましたけどね。まあ一応ジョコーが帰ってくるからなんとか持ってくれると信じたというわけですよね。まあ言うてちょっとジョコーの出しどころは悪い気がするけどね。そこで新速叩こうとは思ったけど、もう縄文でよかったかな。挑戦が解けちゃったら危ないじゃないですかって感じですよね。まあまあまあ間に合ってよかったって感じでしたけどね。開始の一発があったらなんかやばかったでしょうね。私が行こう。っていう感じで、まあとりあえず辛くもという感じでしたが、勝ちましたけど、やはりちょっと舞う隙は作れなかったですね。だからリジュ死なせなかったら途中でチャンスはあったのかもしれないですね。まあその辺はちょっと頑張っていきましょうね。不利かもしれないけれど、うまいこと立ち回っていけばなんとかなるかもしれないってことで。はい、じゃあお疲れ様でした。バイバイです。